マヌルネコは1日に5回以上くしゃみをする驚きの習性があります。これは彼らの鼻孔が狭く、冷たい空気やホコリに敏感なことが原因です。頻繁なくしゃみによってマヌルネコは鼻をきれいに保ち、呼吸を楽にすることができます。その愛らしい姿からくしゃみ猫とも呼ばれ、くしゃみをするたびに小さな体が震える様子は多くの人々を魅了しています。マヌルネコのこの珍しい習性は彼らの生態を知る上で興味深い特徴の一つとなっています。